目覚ましく高度化するテクノロジー、最先端のものづくりの多様なニーズに応える製品を幅広い産業分野に提案しています。セラミックスの製造で最も象徴的な工程である焼成、塑業の外資製造で培った焼成技術のノウハウを生かし、加熱装置のエンジニアリングを展開しています。その分野は窯業にとどまらず、リチウムイオン電池などの先端エネルギー、次世代エレクトロニクス、炭素繊維や高機能フィルムといった新素材など多岐にわたります。炉内温度分布の制御はもちろん、製品の搬送や省エネなど加熱に関わる高度な要望に応えています。最高水準の安全安心が求められる原子力発電所、低レベル放射性廃棄物を焼却・原用処理する設備の設計から施工、メンテナンスに至るプラントエンジニアリングを手掛けています。重化学、ファインケミカル、医薬などの腐食性物質を扱うプロセスでも酸や有機溶剤に抜群の耐食性を持つ日本外資のセラミック製品が役立っています。例えば薬剤を移送するポンプやバルブ、反応タンクや攪拌部品のグラスライニング機器、除菌や濃縮のためのろ過に欠かせないセラミックフィルターは、細粒層の細かさをコントロールすることでマイクロメートルからナノオーダーの分子レベルまであらゆる工程をラインナップしています。その用途は多岐にわたり、プラントの排ガスや排液の処理、食品や飲料の除菌、医薬用水や超純水の製造、薬品の濃縮や精製などといった私たちの身近な商品を含む幅広い分野のプロセスに活用されています。産業の分野でも日本外資の最先端セラミック技術が貢献しています。サプライジングセラミックス NGK 日本外資。